さて、今回はモラハラのパートナーを変える方についてお話をしたいと思っています。モラハラのパートナーで苦しんでらっしゃる人すごく多いですよね。で、できれば変わってもらいたい。ただ皆さんの中では諦めてる人もいると思うんですよ。もうこの人は変わらないと。ただ僕はモラハラの人っていうのは学習効果で、やっぱり育てられた家庭環境っていうものにすごく影響を受けたり、またその人たちの集団がそういう人たちであったり、まあどちらかというと男尊女卑的なね、そういう人たちの影響もすごく多いと思うんで、僕は変わるという立場でものを考えています。さあ、あんまりね、断定的に変わらないって言っちゃうのがあんまり好きではないんですね、性格上も。じゃあモラハラの特徴ってどういうものかっていうことをお話をしたいと思います。まずモラハラの特徴は、話したいんだけどって言っても、もう初っ端から不機嫌な態度で、意味ないよ、価値ないよ、ね、まあくだらないよっていう、まあ三内質問に対して、ね、くだらない、価値がない、意味がない。で、たとえなんだって言っても不機嫌な態度で、ね、まず目を見て、うんうんって聞くことはないですね。ゲームしながらとか、携帯なら言ってみろっていう感じですよね。そうすると、全然会話した気にならない。でも向こうは聞いてやっただろうになっちゃうんですね。そして2番目、心理的に子供ですから、絶対に自分は非を認めないっていうのがありますね。俺は間違っとうと言ってない。お前のために言ってるんだ。先ほどのように全然話を聞かなかったにもかかわらず、ね、子供の進路が間違ってるとか、お前のしつけが問題だとか、そうやって子供の話とか自分の話聞いてくれないのに、お前の説明が悪かったから俺分かんなかったんだって、全部最後はお前が悪いっていう形になるんですね。これは子供の特徴ですよね。子供って自分がどれだけ間違ってるかって教えられても、僕間違ってなかったっていうね、まあ人間対等な言い分であれば、向こうの意見がなるほどなって言ったら、それも確かにあるよねってなるのが対等ですよね。でももともと、もう機関棒で自分が中心なんで、ですからまずね、自分の部屋は認めないっていうのがありますね。そしてマイナスなネガティブなシャワーを毎日毎日浴びせかける。まずいね、部屋が掃除できてない、料理がまずい、子育てがおかしいとか、髪型が変だ、ファッションがなってない、太ってる、逆に痩せてる、ね、こんなことも君わかんないのか、学歴ないからだなって、どちらにしても毎日毎日ネガティブなシャワー、ちょっと調子悪く寝てたらお前の歩き方で目が覚めたとかですね、もうそんなことまでどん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 自分のせいにされると、どんどん神経やられていきますよね。そういう意味ではどんどん自分が自信を失ってしまう、そこに恐怖を与える。もうじゃあ分かった、離婚だ、じゃあ俺が出ていけばいいんだな、そうやって相手が自分の生活圏がなくなったり、収入生活はね、パートナーに依存している部分も多いですから、そうなるとやっぱ不安、また家族とか子供がいるとやっぱりそこを絶対守りたいっていう気持ちがありますから、そう言われるともうどうしようもないですよね。だから恐怖をそうやって与える。もちろん暴力とか言ったらもうね、最たるもので、それはある意味で警察に駆け込むしかないわけですよ。ただやっぱり暴力までいかなくても、大きな声を出すとかね、あーっと言ってしまうとか、壁バンと叩くとか、そしてもう料理を全く食べない、もう食べるところはもう逆にこれ見よがしに捨ててしまうとかですね、そしてもう腹立ったら 2,3 日帰ってこないとか、機嫌が悪くなると車運転しててもあーってやって、お父さん落ち着いて、あーって俺を怒らすとこうなるんだっていう雰囲気を醸し出して、もう完全にパートナーに罪の意識、いいか、こうなったら俺はこうなるんだぞっていうね、意識を与えると、もう歩き方から物の言い方から料理から掃除の仕方まで常に神経を費やして、私が怒らせないように、怒らせないようにする、そういうものが、パートナーに罪の意識を持たせるっていうところもありますね。そして心理的な囲い込み、まあこういうご主人は自分以上のところで幸せになられると困るんで、外に行くな、友達と食事だ、ふざけるな、金かかるじゃないかとか、もしくは、習い事もありえないし、実家に帰ることもあまりいい顔はしないし、逆に言えば
友達が来てもブスッとしてる。だから友達もどんどん呼びにくくなるし、こういうご趣味は親戚付き合いも非常に悪いんで、逆に言えば親戚もだんだん遠のいていく。そうすることでここしかないんだって、どんどん新しい情報入らないですよね。それはあなたおかしいんじゃないって言ってくれる人たちに出会うとご趣味も困るんで、囲い込みが起こる。これってね、あの変なカルト宗教と似てません？変なカルト宗教はね、内側だけが本物、外側は、ね、危険な人たち、そして、ね、うん、ここをやめたら、うん、不幸が起こるよって恐怖によって支配して、そしてお金をどんどんお布施をして、そこで豊かな生活、それ以外は幸せはないんだよっていう、うん、ことを教えられる。そして自分勝手な動きは、それは悪魔が侵入してるみたいなね。まあカルトなら気づきますよね、皆さんはある程度予防線を張って。ただなぜそんな、ね、徐々に恋愛から結婚に移ってそれに気づかなかったのか。実は恋愛の時から実は兆候はあったはずなんですね。それはなぜかっていうと、あの機嫌が悪くなると全然態度が変わらない。ブサッとしだしたらもうなんかデート中でも悪いけど降りてとか帰ってとか、うん、そしてもう逆に自分が帰っちゃうとかね。そうやって、それとあのまだそれも親しくなってから出てくる。最初のうちはね、外面はモラハラの人っていいって言われるんですね。なぜかっていうと、その人に嫌われたくない、うん、そうやって子供だからよく見られたいっていう気持ちある。でも自分が気を使わなくていい、自分よりも立場の弱い人、ウェイトレスだとか自分の子供や周りに対してはすごい立場が強い。だからそういう意味ではデート中はまだ外の人だからね、何食べたいとかどうしたい、何でもするよ。でもで結婚してね、今度は家に入ると今度は急に態度が、夫が変わりましたっていう人いますけど、それはある種今までそういう部分が、うん、外だったから出たかっただけで、やっぱりそれはもうある程度囲い込みができたら、最初は家に入ってくれ、俺のことをサポートしてくれって思って、この人のためにと思って家に入ったらダメ出しで自信を失わせて、生活も収入ももうそうやって誰が稼いでると思ってるんだってなっちゃう。そうするとどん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 自分は自信がなくなっていきますよね。だからこういう人っていうのは自分の気分を優先させるから、自分が気分が悪くなると、例えば旅行に行ってでももう俺帰るって言い出したら、もう子供も奥さんも置いて、いやレストランにも旅館にも迷惑かけますよね。何をやりたいかっていうと、俺を怒らせるとこうなるんだぞっていうことを徹底的な囲い込みで恐怖を味わわせる。もう全く同じですよね。じゃあなぜ変わらないのか、うん、それはさっき言ったように自分の親御さんたちもこれ反復脅迫って言って、そういう可能性があったってことですね。例えばまずいなこの料理とか、奥さんを呼ぶときにおばはんとか、うん、ブスとか、こういう中で育ってくると、そしてね、まあ多分付き合ってる時もあったと思うんですね。普通に喋っててお母さんであったら、ああそろそっちやってよ言ってたじゃん、こういうのは内側にこういう態度を出す人なんですよね、うん、だからそういう意味ではウェイトレスさんに、彼女に優しいけどちょっとそれ水持ってこいとかね、そうやってた、そういうのは多分外の人にはすごく気を使ってて、だからそういう意味では、うん、自分が内側になった時に初めて、うん、そうなってしまう、うん、だから正直言うとこっからはもう悲しいニュースですけど、結婚という前だったら変えることができるんです。もうごめん、あなたと会わないわ、私そういう態度は良くないと思う、それを本当に変えるつもりがあるならばっていうことでイーブンで戦えるんですけど、結婚した後はよくね、結婚したら変わるっていう人いるんです。あのパチンコもギャンブルも、あの人は結婚して子供ができたらタバコもやめてくれ、まあ僕は変わらないっていうのは好きじゃないんで、変わりにくいっていうのは事実あるんですね。モラハラもそうです。なぜならば結婚してしまったから、うん、そうなると今度は結婚したらこっちのものだ、釣った魚に餌いらないっていうケースが多い。でもね、それでもやっぱり僕はちゃんと変わる方法あると思いますよ。それはまず変わる方法は、あなたがどんどんマインドをコントロールされて自分がダメなんだと思ったり、もう自分には行く方法がないと考えるのは完全に囲い込みが
成功している証拠です。まず変わる方法は、自分は過去を思い出す。自分はこんなに弱かったっけ、自分はこんなに自信がなかったっけ、こんなに自分は何も決められない人だったっけ。いや、そんなことはない。私はちゃんと自分でキラキラと、自分で自分の友達や人間関係も選択してた。で、自分をサポートする、誰かが神様に祈ってれば、壺さえ買えば誰かが救ってくれるではなくて、自分が戦わないと、自分が主役なんだ。だから自分が自分のフォロー、サポートをして、そして自分の人生は子供や家族じゃない、もちろんそれは大事ですよ。でもその後ずっとこれからの人生、奴隷としてただ卑屈で生きる人生が、本当にそれは日々の生活っていうだけのことで考えて、それで本当に幸せなのかっていうのをまず考えてもらいたいっていうことですね。そして自分のパートナーとはね、もう同等である。だからあなた意見を聞いたら、なるほどなと思ったら、それは認めてほしいの。そして、うん、私にも自由があるし、ちゃんとした話し合いをしたいっていうことを言う。で、一番いいのは第三者を立てる。やっぱり先ほど一番のポイントは、外面がいいっていうことは、外の人に対して、特に権威に対しては弱いんで、まさに弁護士だとか僕らみたいな専門の心理カウンセラーやって、実は無料相談に行ってきたんだけど、あなたの日々の態度は明らかにモラハラっていう、うん、事案に相当するってはっきり言われたわって、うん、それは良くないですよって。でね、これはあなたをやっつけたいからそういう場所に行ったんじゃなくて、あなたも救いたいの、あなたも本当は嫌なんじゃない、私もどっかでビクビクしながらあなたの顔色を見ながら、また子供たちもあなたの顔を見ながら、そしてあなたもこのまま年老いて老人になって寂しい人生を、そんなのはあなたも望んでないでしょ、私も望んでない。だからこそあなたにも少しでいいからそのことを考えてほしいの。私たちはもともと同等だったでしょ。そして私もあなたをやっつけたいわけじゃなくて、あなたを救いたいし、守ってあげたいし、そして一緒に幸せになりたいっていうことを前提にやってほしいんですね。じゃないと向こうがちょっとでも変わったら、やっぱりね、ありがとうって言わないといけないし、感謝だわとか言わないといけない、あなたって本当すごいね、素敵ね、誇りに思うわ、いっぱい感謝のメッセージ言ってください。向こうがちょっとでも弱さを出して、向こうがちょっとでもいつもよと違う風になったら、急に自分が今までの恨みつらみが一挙に反転して、ほらあなたもやればできるんじゃない、もともとあなたね、うん、やらなかったからでしょとか、ほらちゃんとこうすればあなただってね、やれるんじゃんみたいな、どっかで上目線で言うメッセージで相手をやっつける、その心理でやると、結果的にモラハラされていた人が今度自分が逆転するとモラハラの権限になっちゃうケースも多いんですね。今日はその男性的なモラハラに聞こえてるかもしれませんが、実は我々カウンセリングの現場では女性もすごく多いんです。男性だから女性だからじゃなくて、どこまで行ってもパートナーは、どこまで行っても同等ですよ。そして本当の愛というのは、相手が幸せになる心地よさをこっちも同等に、それを同じぐらい幸せに感じる、相手の幸せを、それが愛の原理ですからね。そう考えると、うん、そこの部分をへし折ってでも相手との関係を維持するっていうのは、やっぱりそれはおかしいということですよね。間違えないでください。もちろん変わらない可能性もあります。もしかしたら離婚するかもしれません。でもね、僕はそれも最悪ではないと思ってます。なぜならば、ちゃんと自分のためにやって、そういう結果になったら、それはそれでまた考えることが大切なんですね。大事なことは、離婚したから逆によくあります、すごくいい関係になりましたとか、あんなにいいところあったんですねって、逆に結婚っていう、どっかでやって当然して当然っていう、この甘えの原理がお互いに、うん、ガチガチになってたんですねっていう、だからそれをね、今日考えるきっかけにしてもらいたいんです。大事なことは、相手をやっつけたりとか、相手をコントロールしたい、結果的に根は同じなんで、大事なことはそれぞれがみんなが幸せになるために何ができるかっていうことを考えて、アクションを起こしてもらいたいっていうことですね。まあ今日の話でね、まあお話で、でも私は怖いです。いいんです、いいんです。怖いです、怖いです。で、このままでいいです。それも OK です。それでいいんです。大事なことは、
一旦立ち止まってどの選択でもいいんです。でも何にも考えないまま流せだったらもうこれでいく、私はこのためにっていうんだったら、それはそれで素晴らしい選択だと思うんですね。どれが正しい、どれが間違いではないです。ただ流されるままっていうのは良くないんで、一旦考えるきっかけにしてもらえればと思います。それがね、僕は別に勝ち負けを煽ってるわけでも、相手をやっつけたいわけでも僕は本当にないと思うんで、それを大事にしてください。だから変わらなくてもいいんです。変わらない自分、戦えない自分を卑下する必要はない。それも一つの自分を守る選択の一つですからね。それは絶対間違わないでください。今日のお話でね、また今後もね、皆さんがこうやって立ち止まって人生を考えるものをどんどん上げていこうと思うんで、見逃しがないようにまた登録をしていただいて、そして中にはね、私たち夫婦逆にこれでうまくいきましたよとか、いうものがあったら、ぜひともまた、離婚して良くなりましたっていうケースも多いと思いますから、それは見られてる人にとってもすごく勉強になるんで、コメントをしてください。僕にとっても勉強になります。それでは今日はこの辺で。